はい、こんにちは。今回は早すぎる動きで相手を翻弄した世界王者を紹介いたします。アマチュア時代96勝4敗の素晴らしい戦績を誇ったヘクター・カマチョは、地元プエルトリコでは有名な不良で、たびたび逮捕されたり刑務所に入ったりして18歳でプロデビューしました。ヒョウ柄など派手なトランクスを愛用したサウスポースタイルのカマチョは、パンチとフットワークにスピードがあり、回転の速い連打を武器にスーパーフェザー級、ライト級、スーパーライト級と3階級にわたって世界王者になりました。79勝6敗3分けの戦績で引退しましたが、ラファエル・リモン、エドウィン・ロサリオ、レイ・マンシーニ、フリオ・セサール・チャベス、ロベルト・デュラン、シュガー・レイ・レナード、オスカー・デラ・ホーヤなど、たくさんの名王者と拳を交えました。陽気なカマチョにはボクシングの型はなく、思い通りにパンチを繰り出しました。そのパンチは時にはスロー再生が必要なほど速く、初めの一歩に登場する早見隆一のショットガンという連打のモデルになりました。パネル・ウィテカーはアマチュアで201勝しており、ロサンゼルスオリンピックで金メダルを獲得しました。プロ入り後も相手にファーラフェない防御を武器に勝ち続け、4階級を制覇しました。ウィテカーの防御テクニックは専門家の間で史上最高と認められておりますが、上体の動きでパンチを避けるのが特徴で、避けた後はサイドに瞬間移動し、相手の攻撃圏内から難なく脱出し、時には相手が見失うことがあるほど見事なテクニックを披露しました。ウィテカーはメイウェザーとは違い、相手を選ばずその時のベストと戦い続けたことが、より一層評価を高めました。防御に重きを置いたスタイルなので KO 数は少ないのですが、強烈な左カウンターとスピーディーな連打を武器に、時には相手を倒しました。イヴァン・カルデロン。アマチュアで110勝したイヴァン・カルデロンはシドニーオリンピックに出場し、プロ入り後はミニマム級とライトフライ級の2階級を制覇しました。身長が152センチのカルデロンは体格やパワーに劣り、35勝のうち KO 勝利はわずか6回だけでしたが、速い動きで優位に立ち、打った後はすぐにステップし、大きな強打者たちを翻弄し、勝利を積み重ねました。誰よりも小さくてパワーもありませんが、柔軟で速くスキルフルなスタイルで世界戦22戦18勝
3敗1分けという戦績を残し、マニアの間では非常に高い評価を受けておりました。イヴァン・アイアンボーイ・カルデロン、ファジオ・ディビディド、アガナ大男の力任せな殴り合いだったヘビー級ボクシングに、モハメド・アリは蝶のように華麗なフットワークと蜂のように鋭い左ジャブを活用するスピーディーなアウトボクシングを持ち込みました。アマチュア時代ローマオリンピックで金メダルを取り、プロでは3度のヘビー級王座の奪取と通算19度の防衛を成し遂げております。世界王者になった1964年にカシアス・クレイからモハメド・アリに改名したのですが、カシアス・クレイ時代のフットワークは秀逸で、ほとんどの試合は相手の攻撃を受けず一方的に勝利しました。距離感が非常によく、反射神経が抜群なので、スウェーバックしてすぐにカウンターを打ち込むなど、防御から攻撃への切り替えを瞬時に行いました。またヘビー級とは思えないスピードで連打をし、打った後は前後左右にステップするので、相手はアリに近づくことさえ困難なのでした。2000年10月、17歳でプロデビューした高山克成選手は、WBA と WBC の世界王座につきましたが、IBF と WBO の奪取を目論んで、2009年11月に日本のボクシング協会を脱退し、海外に拠点を置きましたが、日本とは違い、厳しい環境に悪戦苦闘しました。海外でがむしゃらにもがいていた高山選手は、2013年3月、IBF 世界ミニマム級王者、マリオ・ロドリゲスに敵地メキシコで挑戦し、初回からスピードあふれるフットワークに乗り、強打の世界王者を翻弄しました。稲妻のようなスピードと、無尽蔵のスタミナを誇る高山選手は、ライトニング K と呼ばれ、圧倒的なスピードを12ラウンドにわたって敢行するのですが、ケビン山崎さんのもとや海外で体幹トレーニングを取り入れた高山選手はタフネスさんも増加し、強打の王者を相手に時には打ち合いも披露したのでした。ガッツラリー、ガッツカマー。高山選手が IBF 世界王座を奪取した後、日本ボクシング協会は IBF と WBO を認めたため、高山選手は日本で試合ができるようになり、その後 WBO のベルトも腰に巻きました。高山選手は2015年9月に高校時代4冠の王者になったアマエリートの原隆二選手をスピードで翻弄し、第8ラウンドに稲妻のように速い連打でアマエリートを追い込んでいきました。右ボディストレートチャンピオン、石回線の、ね、カウンター出るかですよ。ここで原選手は見せないぐらいの強さ
ですね、はい、バンバンバンというパンチがありますね、はい、右ストレート上体の体の移動がうまいな、右ストレート入ったスピードの速さを見せつけて日本人対決原龍二を下しました。